コティッシュテリアの秘密、知ってました？実は、癌のリスクが高いってご存知でしたか？スコットランド原産、がっしりとした体格で愛される、スコッティ。その愛らしい姿からは想像もできませんが、勇敢で忠実な性格で、世界中で人気を集める一方で、他の純血種と比べて、悪性腫瘍、特に膀胱癌の発症率が非常に高い傾向にあるんです。近年の調査によると、スコティッシュテリアの子犬の平均価格は、約25万円。この愛らしい犬種を家族に迎える際は、見た目だけでなく、健康管理にも特に注意を払い、定期的な健康チェックを怠らないことが大切です。スコッティと長く幸せに過ごすために、病気のリスクを理解し、適切なケアを心がけましょう。